親戚のワンちゃんですか？いや、うちで持ってね。あ、買ったんですか？買ってああ、いいですね。孫はね、ええ。一匹買ったらどうと、ずっと買ってなかったらさ、前ね。あもう2年もで買ってなかったからなかったあ、からそうなね。んですか。だから買ったらどうってしたけど、大変。わあ、元気ですそう、ね。元気ね。元気で悪い人は悪かったしちゃって。仲良くしようね。そうね、はい仲良くしようね。名前なんて言うんですか？バーディーって言うんですよ。え？バーディバー。バーディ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 ーちゃんね。そう。バーディーちゃんね。仲良くしようね。そう。なんかじゃれちゃってもう。ね。じゃあね、またね。はいどうも。はいどうも。さよなら。バイバイ。バイバイ。ああ、ちゃんとバイバイしてくれるんだ。あとこっちよ。はいどうも。ここちゃんおはよう。Run.
かないからね。